奈良地裁に不審物が届いたとして職員らが建物の外に避難しました。地裁では今日予定されていた安倍元総理銃撃事件の被告の男の公判前整理手続きが中止になりました。奈良地裁によりますと、昼ごろ危険物の可能性のあるものが送られたとして安全確保のため職員や来庁者を外に避難させたということです。地裁では今日午後、安倍元総理を銃撃したとして殺人罪などで起訴された山上徹也被告の公判前整理手続きが予定されていましたが中止になりました。地裁は山上被告との関連は明言していませんが、今日は終日臨時で金属探知機を設置するなど警備を強化しています。